属日本怪談機構柳田。こちらの配信用ソフトは ABC ラジオ日本怪談機構柳田の過去音源プラス、惜しくもオンエアされなかったスタジオトークや当番組スタッフが現地取材をしてかき集めた蛍町妖怪の話などをたっぷりとお送りいたします。イルカさんの名曲で名残雪って、はあ、もう名曲ですよ、ね、名曲ですね、はあ、名残雪って大体どういう意味か分かります？季節外れの雪。そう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 、うん、あの通りなんやけども、もともと名残雪っていう言葉は北国とか雪国とか標高の高い場所の言葉なんよ。へえ。でもその名残雪も春を過ぎて初夏に入る頃自然とこの世から消えていく、うん、でイルカさんの名曲名残雪もこれと同じなんですよ、はい。まあ、だから別れの場面、お別れという中でですね、汽車の中で時計を気にしていた、うん、東京へ行っていくあの人の思いも、うん、こちらの思いも、はい、春を過ぎて初夏に入る頃になったら自然と消えていくと、うん、だからその気持ちを歌った名曲なんですよ、はい、ね、名曲やなと思うんですけど、はい、僕いろいろ考える性分なんでこの中でも名残っていうので妖怪いるんやろなと。僕その名も名残芸、うん、名残芸、芸、名残芸ですか、芸、髪の毛の毛、うん、はあ、名残芸っていいんやろなと、はあ、雪の場合は消えるんやけど、はあ、名残芸っていうのは消えへんやろなと。でどういうやつにその妖怪が取り付くのかって言うたら、うん、もう完全に、まあ、僕らの同級生もそうなんですけど、ほぼほぼハゲてるにもかかわらず、はあ、この妖怪名残気がついた瞬間、はあ、全く現実を直視しない立ちの悪い妖怪だよ。ん、姿形はね全く変わらへんのよ。でも少しずつ人間って年いってたら、昔サッカー部のキャプテンで男前やったやつ、はあ、バスケ部のキャプテンのやつ、うん、男前で名が通ってきたやつも、はあ、年ととこに、はあ、消えていくのよ、その残像が、まあまあ、でも、はいはい、髪の毛の一部分の名残毛だけ残んのよ、はい、この耳の上の毛とかだけ残んの上はないけど、上はない、ね、この横だけ、はいはいはい、この横の毛だけよう見たら、はい、17、18の時の名残毛やね、ここだけが残ってんの、ね、もう顔とかはもう全然もう消えてんね、はいはい、名残毛が、妖怪名残毛が来たら、髪の一部分だけがふわふわっと同窓会場をふわふわしてるような感じの妖怪出てくんちゃうかなと思ってね、うん、この名残芸のもういろいろ考えたらだんだんおかしになってきて妖怪名残芸は昔話がめっちゃ好きやで、元カノの出会った頃のエピソードとか大好きやで、高校生生活の最後の部活の試合の話とか、はい、卒業式の話が大好きやで、はいはい、わかりますわかります、わかんねん、はい、だから残んねん。で俺らは正直言ったら、はい、そういう明るいあの昔がなかったから、はい、名残芸はあんま出てこへん、あ、出てけへん、出てこへんね。で対処方法としては同窓会の時に出やすいね、名残芸がパッと出てきたら、はい、あ、妖怪やって思った瞬間絶対目そらしたらあかんね、あ、見とかんとかん、見とかんとかんね。なんでか言ったら妖怪って思った瞬間向こう警戒するから、向こうは普通に俺に会ってきてんね、妖怪名残芸は昔の感覚のまま来てんのよ、久しぶりみたいな、おやらぎだって言って出てくるね、毛だけが、毛だけが出てくる、毛だけがでもあ、こいつハゲてるとか名残芸やって思ったらあかんね、思った瞬間俺も襲われんねん、たたられんねん。だから5秒に一度目線を合わせながら、心を悪魔に売り飛ばしながら、お前全然変わってへんな、連呼、連呼すんねん、お前全然変わってへんやんって、ね、いや名残芸はもう怖いね、うん、こっちをたたってくるから、あ、全然変わってへんやん、まあ、向こうもちょっと安心するね、妖怪やけど、はい、ほんで逆にその妖怪名残芸は立ち悪いね、逆に俺をいじってくんね、いじる、うん、例えば柳田お前太ったなお前老けたなって挑発してくんね、その時思わずお前もハゲとるやないかって一言浴びせたら、逆に逆恨みされて悪口書かれて SNS で拡散される、あ、そっちに行くんですか、取りつかれるんじゃなくて、気持ちは常に平常心やね、うん、名残芸と会った時には皆様くれぐれも妖怪名残芸にはお気をつけください。
名残雪からそんなこと考えてああそうなんや。イルカさんもびっくりやけど同窓会にはくれぐれも気をつけてください。確保していきます。というわけでこの後は ABC ラジオ日本怪談機構柳田第30夜の放送音源をお聞きください。真っ暗な夜と真っ白な朝が出会う頃、魔界の扉が不思議な音を立てながらそっと開きます。ゆっくりとゆっくりと扉の中へ足を踏み入れてみてください。日本怪談機構柳田。この番組の任務は古から伝わる豊かな文化民族学を創始した柳田国男イズムを継承するべく全国各地に埋もれている怪談、奇談、地元だけに脈々と伝承されている言い伝えなど我々の理解を超えた非科学的現象を音声データとして100年後の未来へ残すこと。本日の夜勤担当者は民族と怪異の関わりを求め続けて半世紀怪談界の御大堤邦彦さん。日本妖怪伝承、ここでは知ってそうで深くは知らない妖怪伝承の基本の基をレクチャーしていきます。本日のテーマは小泉八雲の怪異小説怪談からの一編、ムジナ。東京にある赤坂への道に紀伊国坂という坂道がある。街灯や人力車が登場する以前、紀伊国坂のあたりは夜になると大層暗く、日没後ともなるとこの坂を避けて遠回りをしていた。理由は簡単、ムジナが出るからだ。最後にムジナを見た人物はおよそ30年前に死んだ年老いたアキンド。ある晩遅くにこのアキンドが紀伊国坂を急いで登っていると、うずくまりながらひどく泣いている着物姿の女がいたという。ある商人が紀伊国坂を通るんです。坂の途中に何かこうかがんでしゃがんでですね、ひどく泣いている女の人がいるんですよ。こんな真っ暗闇で何を泣いているんだとびっくりするような状況になっていてですね、で心配して声をかけるんですが、その女の人が振り返って自分の顔を人撫ですると何もない、目も鼻も口もないのっぺらぼうになっちゃった。うわなんだこれは化け物だと言って一目散にこの坂を駆け上って逃げるわけです。走り走ってようやくその坂の上の、あたりに到達すると、そこに夜泣きそばの蕎麦屋が店を出していて、商人の男はですねほっとして腕をなで下ろしてその蕎麦屋さんにですね、あの下に化け物がいたよ、こんな話があったんだよっていうことを言うとですね、後ろを向いてた蕎麦屋が、そうですかい、それはこんな顔ではなかったですかいと言ってですね、振り向くと同じ顔、ずっと人なりすると何にも顔の鼻も目も口もなくなってしまってのっぺらぼうになる。同時に周りに蕎麦屋の光があったと思ったら真っ暗闇の真の闇になってしまうんですね。これは紀伊国坂のムジナという話なんですよね。まあ怪談の世界によくありそうな、そういう目も鼻も口もないそれのっぺらぼうに出会ってしまう、ただしそれは本当の妖怪というよりもムジナが化けていたんだというようなお話になっています。でさてこの話はよく怪談会などでもね、今でも子ども会の怪談会などよくやられる話なんですけれども、ちょっとこの話で注目したいのはですね、場所が問題なんですよね。なんで紀伊国坂でないといけないのか。同時にですね、今日の話はこれは関東の明治時代の東京の話になっていますが、のっぺらぼう自体はもっと古くからある妖怪なんですね。京都にものっぺらぼうの話があるんですが、これもまた場所が問題になっている話なんです。先に京都の話からしますと、古い方からするとですね、京都だと三条河原ののっぺらぼうっていう話があるんですね。江戸の怪談集小説ですと1767年に
新説百物語という小説があって、この中にですね、三条ヶ原の倉森に出会う話があるんです。あそこは出るよってみんなが言うんだね、まあ、さっきの花のムジラの話と同じなんですよ。あそこ危ないから近づくなと言われているのに、やむを得ずそこを通ってしまった商人がですね、なんかその河原でもぞもぞしてるのがあるからなんだろうと見ると、四つん這いになった何やら化け物がいて、見たら顔も何もないんですよ。これに追いかけられる話なんですけどね。京都の花の話は三条ヶ原、今のムジラの話は紀伊国坂、一見なんか全然違う場所のもののように見えるんですが、京都でですね、三条ヶ原といえば、これはかつては戦国時代などには処刑場だったりね、それからですね、河原というのは、まあ、その洪水になれば水の下に入ってしまうので、人があんまり住めないような場所なので、ここはその誰かの土地とかいう場所じゃなくてですね、中世の言葉だと無縁って言ってですね、縁のない無縁の地っていうふうに言ったりするんですが、こういうところは、いわゆる芸能民が出雲の国でね、歌舞伎芝居をここで行ったりするようなんですね、そういう場所で、まあ、一般の人があまり出入りしないような場所でもあるわけです。で、一般の人って要するに商人とかそういう生活者から見るとよくわからない、自分たちがあまりこう入り込まない場所っていうような河原のイメージがあって、でそこがですね、やっぱりこのそこがこののっぺらぼうの妖怪話になっているっていうのが、これ京都の状況なんですね。で今度江戸の方はどうかっていうと、紀伊国坂なんですが、実は同じような構造があって、一般の町人たちがあまり近づけないような場所なんです。で実はこの紀伊国坂っていうのは名前から見て紀伊の国、紀州といって、紀州家、これはあの徳川の兄弟藩のようなもんで、いわゆるですね、親藩というですね、徳川の一族なんですよね。強大な屋敷がある、そういう場所です。なのでその横の坂だから紀伊国坂で、現在そこの辺りを町名で言うと紀尾井町というんですが、紀尾井町、紀尾井町は何かというと紀伊と井戸の井の字を書くんですが、これは井伊家なんですね。徳川の幕臣の井伊家です。井伊直輔なんかが出身のところですよね。紀尾井町の尾は何かというと尾張、これが名古屋の尾張、これも徳川の一族なんですよね。つまり江戸時代に普通の人たちが入ることができないような最高級の大名たちの屋敷が並んでいる場所で、ここはね、町人たちにとっては治外法権の場所なんですよね。例えば今現在で言えば大使館っていうのがありますよね。外国の大使館はむやみに入れないですよね、日本の人はね。やっぱり入るにはそれなりの手続きがいりますから、警官がこう前にいたりしてですね、いろいろとこうややこしい、中に入ったらややこしいことが起こるような場所、大使館というものですよね。むやみに入れません。だからそれと同じような大名屋敷が軒を連ねているところがこの紀伊国坂っていうものなんですよね。でそうすると一般の人たち、町人から見たら、あそこはあまり通らない、知らない場所、通れない場所でもある。まあ、通ってもいいけども、夜中にいたらこれ職質じゃないですけども、あまり良いことが起こらないようなことがあるから滅多に通らない方がいい、そんな場所に堀端があって、そこにムジラが住んでいて化けるんだっていう、怪異が起こるんだっていう、この流れっていうのは、一つはやっぱり人為的に作られた自分たちの生活から見た異界っていうものが意識されているんだと思いますね。だから怪談っていうのが起こる構造っていうのが、よく知ってる場所に起こるというよりも、ちょっと近所だけれども知らない場所、例えば学校の階段で旧校舎、古い校舎だとかね、理科室だとか使わない地下室だとか校長室だとか、こういうところに何かが起こるんだっていうのは、まあ、非常に分かりやすい生活の中の異界みたいなものだと思うんですけれども、学生生徒にとっては まさにそういうこと、学校の中ではそういう話ですよね。でこれが江戸時代に移されていくと、やはり紀伊国坂がクローズアップするっていうのはまさにそういう問題があるんですよね。でちなみに言うと、紀伊国坂の近くの町名を見てたら、番町とか左門町とかに町名あるんですが、番町は皿屋敷のあった場所ですし、左門町っていうのは四谷左門という四谷怪談の主人公の男主人公の方の屋敷があったところですから、やっぱり侍 の屋敷や大名屋敷があったような場所っていうのは、こういう江戸時代の怪談が起こりやすい場所であるということで、場所から見たムジナっていう話もあるのかもしれません。
現在、過去、未来、強者どもが夢の後。提灯の明かりが消える代わりに、一晩中街灯やネオンが街を無表情に溶かしていく。かつてムジナが出没した場所もすっかり変わり果ててしまった。ムジナがのっぺらぼうに化ける代わりに、東京の街全体が無機質なのっぺらぼうになってしまった。この後はこの世とあの世をつなぐホットライン、牛蜜時の黒電話、全国各地に伝わる地元怪談、地元伝承をお送りいたします。ここからは兵庫県尼崎市在住の怪談作家、宇津呂鹿太郎さん、枚方怪談サークルを主催する三輪千佐さんに加え、当番組の放送作家柳田浩二の3人が全国各地に伝わる地元伝承をじっくりと聞いてまいります。本日電話出演してくれるのは、番組2度目の登場、ロシア生まれロシア育ちの一般女性、現在富山県在住、上田クセニアさん。日本怪談界に現れた期待の新人、流暢な日本語も合わせてお楽しみください。ロシアの田舎の別荘に起きたお話です。私の友達が別荘を持ってます。あの時に一人で別荘に行ったんですね。友達がお昼から最初来た時に、まあ、普通にゴロゴロしたりとか散歩したりしましたが、暗くなったら一人でやっぱり寂しいなと思ったんですね。それで近くに住んでるおばあさんのところに遊びに行こうかなと思ったんです。家を出る前に電気をつけて鍵をかけました。ライトを持って家から出かけましたね。おばあさんの家について、あれこれおばあさんと話したら、もうだいぶ遅い時間になってしまいました。もう12時近くですね。ああ帰らないとと思って、おばあさんと挨拶して一人で道を照らしながら歩いてました。しばらくしたら家の明かり見えてきました。自分の家のフェンスの横ぐらいに通った時に、友達が突然窓を見て立ち止まったんですよ。家の中に何かが動いてるように見えました。家の中に誰かいる？田舎の若者が勝手に入ったのか、誰かがいたずらしてるのか、人が入ったら本当に怖いですよ。しばらくフェンスのところで待って、窓によーく見ると6歳か7歳かの子供が台所で立ってるんですよ。これはありえない、本当にどうしよう。必死に考えたプランは、外で置いてあった斧を武器として使って大声出しながら家の中に入って、そこにいるものをとにかくビビらせることを作戦にしました。よし、友達がゆっくり鍵を開けて一気にドアをパーンって開けるんですよ。誰だって叫びながら台所に走りました。でも誰も見当たりません。斧の上に上がったまま台所見回るんですよ。もう汗だくで心臓が落ち着かないんですよ。斧を持ちながら部屋一つ一つ探してます。友達が小さい頃から来ている別荘なので、まあ、全部場所が分かります。隠れそうなところまでも全部調べてましたが、誰もいませんでした。誰も見つからなかったが、なんか落ち着かないです。静かすぎて逆に怖いですよ。それで落ち着くために、まあ、寝室に入ってノートパソコンで映画でも見ようかなって思いました。寝る部屋でノートパソコンをつけて映画を見始めました。そんなに時間が経ってないですけど、台所から音が聞こえ始めたの。ピチャピチャピチャ、ミシミシミシ、ピチャピチャピチャ、まさに誰かが台所で走り回ってるんですよ。本当に怖くなってきました。やっぱり家の中に誰かが、何かがいます。でも分かったのは、生きてる人じゃない、
友達が部屋の一番遠いところの角に座って斧を横に置きました。映画をまたつけたにもかかわらず台所からいろんな音を聞きながらそのまま座ったままで寝てしまいました。朝が目覚めるとすぐ台所へ。そこ何起きたんだ。ゆっくりドアを開けて台所の床真っ白だったんですよ。小麦粉が床にバーってこぼれててテーブルに置いてあったものも床に散らかってます。嫌だなと思いながら友達が台所を片付けてます。すると床に落ちてるものの中であることを気づきました。床にこぼれてる小麦粉の中に小さな子供の足跡を見つけました。これゾッとしたんですよ。本当は別荘に、3日ぐらい泊まろうかなと思いましたがその日にすぐ帰りたくなりました。帰る準備してもう車乗ってでも最後ちょっと隣のおばあさんに挨拶しようと思いました。隣のおばあさんの家に行って、もちろん夜起きたことについて教えました。もうなんかあの家残れないんですよ、怖すぎて一人で。おばあさんは友達の話をよく聞いてそう答えました。いや怖かったんだろうね、こういういたずらはドモボイだよ、なんかドモボイに怒らせることをやっちゃったの、家に入った時にドモボイに挨拶したの、ドモボイに何かあげたの、確かに挨拶もしなかったし自分で飲んだり食べたりしましたがドモボイに何もあげてませんでした。それで別荘に帰ってお酒をきれいなガラスに入れてお菓子を大量に集めて屋根裏に置きました。やっぱり田舎に行く機会は本当に少ないので本当に休みたかったから試しにもう一泊泊まろうかなって思ったんですね、友達が。そしてその日の夜は非常に快適で静かに過ごしたそうです。そういう友達の体験のお話でした。いや子供の足跡が小麦粉の上についてたってのは怖い、このドモボイね、小さいおじさんだっていうふうにおっしゃってたじゃないですか、はい、で小さかったからおじさんが子供に見えたのかもしれないってことですかね。実はちょっとドモボイがある特徴があって、ドモボイが年齢とともに年取るんじゃなくて若くなるっていう言われてます、いいな、はい、じゃあ生まれた時はもうお年寄りの姿で生まれてだんだん若返っていくんですか、ドモボイっていうのは。はい、だから結局似た姿なのは結構随分年取った姿だったと思います。若かった小さい頃の、ドモボイの挨拶の下りも、そんなことあるんやと思いながら、結局はお酒とお菓子を屋根を裏に置いたっていうのがね、日本で言ったらおみきと塩と、なんかちょっとお供え、お供え物を置いたっていうのとやることは一緒なんだなと。同じですね。その時に挨拶はどういう風に挨拶されたんですか。友達が最初来た時に全然挨拶しなかった、挨拶は普通にシンプルに別荘の、特に古い別荘の入り口はドアが位置が低いんですよ、だから入る時に自然と礼になるっていう形ですね。なるほどなるほど、はい、お辞儀する形で入るわけですね。はい、普通にシンプルにドモボイこんにちはっていう、よろしくお願いしますっていう形で十分ですけど、全然何もしなかったら怒られます。もちろんロシア語ですよね。はい、もちろん。どんな感じなんですか、ロシア語で言ったら。ズラストイドマボイってになります。ロシアでは有名なんですかね。日本だと多分妖怪の形に近いものだと思います。そうなんです。絶対、誰でも知ってます。普通のアパートでも住んでる妖怪です。そうなんですか。別荘じゃなくて普通のアパートとかにもいるんですか。はい、アパートにも住むことできます、ドモボイは。へえ、結構身近な妖怪なんですね、ドモボイは。はい、じゃあ家の中で何か悪さされたら、これはドモゴイだねっていう感じなんですかね。
そうですね、まあ、いたずらされたらそれは自分がなんか失敗したことやっちゃったのか注意されてるのかどもいは注意することもできます。でもあの恨みつらみみたいなねじっこい感じじゃないんですね、お話聞いてたら。そうそう、もともと守る神だから守る神様みたいな感じなので。そうですか、はい。僕はなんかイメージはコロボックルみたいな感じをイメージしながら聞いてたんですけど、妖精みたいな、妖精みたいな感じで、うんうんうん、そうですね、現れると本当に怖いなんですよ。友達がその同じ友達なんですけど、自分のアパートで本当に寝るときに胸の上にすごいふさふさの何かが怖いものが座ってたっていう言いましたし、だから結構怖いんですよ、たまに来るし。ふさふさなんですか？ふさふさ、全身、全身体毛がついてます。そうなんですか。僕もっとつるんとした、はい、人間みたいなんかと思ったら、はい、クマさんみたいな。あのクマさんというか、今聞いてたあのスターウォーズのチューバッカーみたいな、チューバッカーのちっちゃいやつみたいな感じ。イオークみたいな、はいはい。まあでも、ね、寝てたら体の上に乗っかられるみたいな、もう日本の座敷わらしでもやる言いますもんね、いたずらで ね、 うそうですね、乗られたとか。不思議ですね。不思議ですね。日本怪談機構柳田では、全国47都道府県にお住まいの皆様からの地元だけで伝承されているちょっと昔のお話をお待ちしております。宛先は郵便番号 530-8013 ABC ラジオ日本怪談機構柳田。メールアドレスは怪談アットマーク abc1008.com 怪談アットマーク abc1008.com。 その際には必ず連絡がつながる電話番号を明記してください。あなただけが知っている不思議な話を100年先の未来へ残してみませんか。日本怪談機構柳田もいよいよ終盤。全国各地から寄せられたお便りを時間の許す限りご紹介してまいります。こんなお便りをいただいております。北海道函館市40代男性。皆様は函館山の外国人墓地の一角にある裏も表も墓石が真っ赤に染められた赤墓をご存知でしょうか。赤い墓で赤墓、この墓にまつわる怪しい噂があり、墓の裏の漢文を声に出して読むとたたられるという噂があるのがありますが、ご存知でしょうか。たたられるんですか。これね、これいただいて調べたんよ、はい、ほんまに赤い墓ってあんのよ。その墓石が赤い、墓石が赤いで塗られてるってことですか。いやいや、故意的に塗ってんのよ、墓で。真っ赤ですねこれ。何ですかこれ。びっくりするやろ、はい。まあ、調べてもらってん、僕近くに住んでる人に、はい、案内板があんねんって、このお墓の横に。この方ね、ちょっと変わった人でね、はい、葬られてるのはね、天下の豪快屋、まあ、新聞の豪快、豪快屋と自称した信濃助春っていうんかな、助治いうんかな、信濃さんっていう男ね、はい、葬られてるのは天下の豪快屋と自称した信濃さんですと、はい、案内板によると信濃さんは明治27年1894年の6月に本州から函館へやってきた人物であると、はい、上着から旅に至るまで全身赤ずくめの格好で突如函館に現れ、人々の度肝を抜いた人やと。天下の豪快屋というのは日清戦争関連の記事の載った北海道新聞の号外を全身赤ずくめの男が号外を巻いたことから広がったと。だからこの人が亡くなった時も墓を赤くして目立とうとしたんやと。で赤墓っていうのができたんやって。これすごいよね。すごいですよね。僕も今回のメールで知ってんけど、皆さんも調べてほしいけど、赤墓ってこんなお墓見たことないやん。初めて見ました。これでも何も知らんかったらめっちゃ怖いと思う。赤は目立ちますからね。赤は目立つ。すごいですね。で時々あのお墓のね
横にね、例えば柳田家の墓って正面に入ったとするやんか、はい、横にね赤文字入ってんの見たことある、はいはい、あれは生きてる人が赤文字で、僕やった柳田浩二ってやったら、うん、浩二はまだ生きてるから赤文字で書いたんで、はい、あれでも最初ちっちゃい時見た時怖かったもん、うん、逆に赤文字の人はなんか死んではる人かと思ったもん、あ、うん、墓ってここまでやられたらなんか執念を感じますよね。執念感じでしょ。最近だから可愛い墓ってあるじゃないですか、はい、ギターしてた人がギターの形とか、はいはい、タバコ吸ってた人がやったらタバコとかこう吸えるようにとかあんねんけど、僕この赤墓はもう度肝抜いたな、ねえ、うん、これはちょっと一回見たらもう忘れられない、ね、だからなんぼ理由知ってても僕肝試しくのは怖いわ。そうですね。あ、でもこれ裏に漢文が何か書いてあるんですか。漢文が書いてあんねんけど、もうそれは全く関係ないと、はい、それがたたられることも何もない、もうこの人は生前の生きてる感じを見たらもうこういうふうに言ってもらうために赤としたような、そうですよね、はい、うん、だからこうやって函館から離れた大阪でも赤墓のことを言ってんねんもんね、うん、そうですね、すごいよね。2023年になってまだ天下の豪快や、そう、そんな話するんやから、そうそうそう、効果ありました赤にも、うん、すごい急やけどもお墓にまつわる話っていっぱいあるよね、はい、そうですね、あるある、うん、人玉も火の玉もいっぱい飛んでるし、うん、お墓ってそのためにあんねんもんね、うん、骨が入るとこやしね、うん、そうですね、うん、そう、お墓といえば、うん、もう前聞いた話があるんですけど、うん、まあ、ある、まあ、A さんとしますね、うん、A さんという方、女性の方なんですけども、ある時ほんまに久しぶりで家族とか親戚一同揃ってお墓参りに行ったんですって、うん、でそのお墓、先祖代々の墓がっていうのがどこにあるかというと、もうすんごい広い墓地の中にあるんですけど、もうねほんまにめちゃめちゃ久しぶりやったから、うん、分からへん、どこにあるか分かんないですよ、うん、でうわ分からんわ分からんわってあちこちもう探し回ってたら、A さんのまだ幼い息子さんですよ、ちっちゃい子なんですけど、その子があっち、うん、こっち、うん、道案内してくれて、うん、ほんまかいな、なんでわかんねんと思って、うん、言われるごまにこう右に曲がり左に曲がりくねくね曲がっていったら、うん、あったんですって、うん、であったわって、うん、えなんであんたこんな場所わかったんって言ったら、うん、いやだってなんかあそこのお墓からこう手招きする手が出て、うん、でその手招きされる方に行ったらまた次のお墓から手招きされて、それでこう来たらあってんって言うたって、他全員誰も見えてないんですけど、その子だけが墓石から手が出て手招きしてくれたって、あんやろな、それあるような気するわ、あるような気する、案内してくれたんですね、手が、手招きして、手招きして、あのゲゲゲの鬼太郎じゃないけども、墓場の運動会みたいな雰囲気ある本当に、あ、なんかサワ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 してるって、サワサワしてる、あれあるよ、あれはすごいお墓に感じるな僕は、うん、なんかその昔の水木しげるのこうおどろおどろしい墓石じゃなくなって、うん、今めっちゃ綺麗そうですよね、綺麗なね、だってすっきりしてるのでちょっと雰囲気違うかな、めちゃめちゃ田舎に行ったら山の上にね、ほんまの納骨してんのよ、でもほんまにそれが山の上すぎて行かれへんから、中腹の部分にそれらしきものを立てて、そこには骨入ってない、でそこは下だけで拝むね、ほんま上に入ってて、うん、山の神様になるみたいなとこあんねんね、そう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 、だから僕らの時にはもう仮装になってたけども、うちのおばあちゃん、大正5年のおばあちゃんの時にはまだ土葬やった、上まで運び上げるのが大変ですよね、そうやね、でも昔の人はそのほんまにこの丸く、あの座間ってやつですね、座間って言って座ったままとか、要はエジプトの絵とかに書いてあるやん、ピラミッドの絵とか、あの棺桶いうのもつい最近のもんやで、あ横になるのね、横になるっていうのも、そうですよね、もうほんまにこのなんちゅうのタルみたいなね、そうそうそう、あのまま行くねんで、ね、前から、もっと言うと土葬やからほんまに何もなく行くのよ、そうですね、百鬼夜行の魔物たちが真っ白な朝に少しずつ少しずつ飲み込まれていく頃、今週の日本怪談紀行柳田はこれにてしばしのお別れ。それでは最後に日本民族学の祖柳田国男が残した言葉でお別れしましょう。我々が空想で描いてみる世界よりも隠れた現実の方がはるかに物深い。日本怪談紀行柳田、
番組ナビゲーターは小早川秀樹でした。